ご飯行くか。オッケー。どうぞ。おお。どこ行った。豚みたいな声。めっちゃいいよ。どこ行った。来るぞ。来るぞ。エントリーするぞこれ。いや来るよ。来る前の日付差で。エントリー。あ、いいじ怖いな。足で。なんでその足を。豚みたいな声です。
あとこあ、違う。おもちゃをこれじゃねえな。研究している。ここに入ったなこれ。どうやらこの毛は。出れんくて焦ったか。たまにそうやって入ってたのね。ご飯ご飯行くか。オッケー。痛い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 。よし。行こう。ご飯。ご飯って言ってください。どうぞ。おお。へい。はいわ。はいわ。おててはーい。よし。オッケー。いい声でしたな。あいつなんかディスってるな。めっちゃ暑いからいっぱい食べて。狭いんじゃない？もはや。前に出そうかちょっと。前足を。ちょっと移動したら怒られた。なんで？どこ行った？はあ、ちょっと食べてよ後で。
そのまま寝るのね。あ、起きた。足動いてる。すごいな。なんかこんな調子でずっと一日寝てます。起きた。起きた。俺どうした？あれ？俺寝てたのか？いや、寝てなかったか。まあ、いっか。おやすみ。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。